やっぱ誰かおらんとなかなかあるよね。そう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 。いつもさ、簡単に火を使ってさ料理作るやん、でもこうやって自分で火を起こして、食べるピザはむちゃくちゃうまいけん、一緒に食べよう。確かに美味しそうやったもん見て、やろう、今度一緒にさ火起こして、火起こせる？まだ難しい？やけどしそうだからまだかな。じゃあね、火起こしてあげるけん今度一緒にピザ食べよう。オッケー？やば。家の裏山を借りてこれからキャンプにね、いろんなこと火起こしから始まりましたが、これからいろんなこと料理も含めてねいろいろとっていきますので、ぜひね見てください。チャンネル登録よろしくお願いします。グッドボタンも押してください。それとボタンを押してください。じゃあね、またありがとう。